外交とかにね、でも金使いたくねえんだよな。もう契約ばっかりなとか、サイド6も契約。だから多分貿易収入が低いんだろうな。見ても何もないでよ。あ、本当か。金も流し。何事も寒いんだろう。どうなりしたっけ。よ金。そういうのがよ金。中断し。島村にはないんか。あ？島村。あるけど行くのどこまで行かれけんの？ああ、かかるね。自転車で行くの。先頭。うん。エンジェル行く手前だよ。うん。BMW の店のちょっと先じゃん。カラオケ店の隣だ。レンタルやっとるとこ。あれでカラオケでは持ってないけどね。あの高齢者は。高齢者はね。カラオケ喫茶行くが一番いい。金が安い。1曲100円じゃん。うん、でも7曲って安いよね。あそこ、うん、飲み屋さんとか、あのキリンとかあるとこ、あそこ7曲って1000円だよ。うん、1曲1000円だったら割に合わん。あそこに大量に集結しとるの。全然海岸でめちゃめちゃ破壊しまくったら近づいてこのようになったのここに。戦闘地再開し。
これ要注意だよ。うん、あ、これあ、こうなりすまし、うん、警察になりすましていや、お前、こないだでも警察来たって言うけど、手帳見せてもらったか、お前絶対見せてもらえねえけど、お前見せてもらった？あんなん警察の格好しようと思ったらコスプレでできるんだからね。コスプレであの女の持ってないって言われた。あの警察官の格好しようと思ったらできるよ、衣装とか普通に言っとるんやから、それっぽいな。全然違う。あんま手帳絶対ミスってます。まあ、手帳はね、誰しも彼氏も見せんのんでよ。個人情報がバレるけん。いや、親が絶対見せろって。信用できんか。警察官への内緒待ちだってめちゃめちゃ多いんやから。あと多いのが市のやなんとかかのものですがとかね。そう、雇ったわ。うん。あのスーツしてきていけばわけわかんもん。それっぽく見えるんだな。でも怪しいと思ったらね、もうね、電話ね、途中で話しおると関係なしにね、うん、電話切れっつったの。先頭、うん、でね、昨日ね、うち電話かかっとったんよ、携帯に、うん、でね、ボシャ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 言うけ分からんけんね、もうね、ほったいた、うん、誰か、女性の声は分かったけどね、何を言って、何を伝えたいか分からん、全然聞こえんもん、もっと大音量にしてくれ。全部歌うちだけんね、今日寒くなかったらさ、警察行ってね、うん、これあの この声ね、うん、何言うとるかちょっとあの大きいしてもらえませんかって頼もうかと思う隊員、うん、戦闘を再開して寒い気いかんかったっけ、また警察行きかもんね、早くなでも聞きに行く人おるわ。市民の安全を守る警察なんだから、そういうの大体戦には嘘よ。だけど今日寒かったけ行かなかったの。あ、そう、しょぼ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 言うんだけど分からんわ。怪しいわ、そんな相手するもんがないわ。ほんでね、固定電話にも電話かかってきとってね、うん、あとちしょぼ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 言おるんよ、消したけど、うん、みたいな大きい声で喋るのに、電話の向きだけは小さいんだね、声がね。そういう人とおるじゃん、結構。うん、もっとどないしやすい、あの、そういうの嫌い。いやだけね、うん、うちがどなって言ったことがあったんよ、うん、若い女の子のところに電話がかかってきて、あれだったわ、やくったわ、テレビで、うん、あんま出てね、ほんでね、どんな風景でしょうかって言って、ね、でね、今度次のものに変わりますからって言った時にはもうプンプンプンって切られた、うん、明らかにやらしかろ、うん、ちょっと何の代弁さんに変わりますって時にもう電話が切れたので、その時ってね、あの録音機能ができるやつに持っとった方がいい、テープレコーダーなりセントなんなり、うん、中断だよ、もう。なるほど。
280円新兵器の開発が終了したとの報告がありました。開発部の報告をご覧になりますか。あのカタログ通販したらあなた好きなものどんだけでも買えるよ。うん、そうかね。欲しいもの、欲しいもの、仕上げとか、いろんなもの欲しい、欲しいの買うんだったら開きで買って、遊び物とかおもちゃとかそんなの買いたかったらね、お金が残るわけだけど、あのサンダルだと300円で買えるんじゃん。子供のスニーカーなんて安かったら198円から買える。もう200円くらい、200円ちょい。だいぶ前にあの、よう頑張ってくれるけんご褒美でね、うん、靴凍たるわっておばに言われてね、買ってもらったらいい。これ何もすると思うって聞かれたけ、まあさすが1000円ぐらいするだろうか。1000円1000円税込み300円、1ヶ月もほたんかった。でもね、C よりか何個も出した。あれはね、1ヶ月どころか1週間も持たった。あの体型でね、自転車のペダルもようね、めげろってたけね、私が出しに来たんよ。あの自転車代もらって。よく同じ自転車事故せんかったねって言っとったわ。行きつけの自転車サイト。お腹空いたらこれでご飯食べて起きた名言って言うとったけんね。ご飯食べて親の好きなのを持って帰るから、その金でペダルがねねじれとったもん。あ、うまい。斜めにね、もうあの体型で、あの弓曲が使う自転車があるじゃん、うん、出前とかあの丈夫なやつ、あれあれ高かったのと、おばがね、その自転車の時にね、7個の乗りにくい自転車って言ってた。確かにね、電動自転車借りてから、あの実家に帰ってあの物取りに行ったことがあったわ。その時にね、借りたはいいかったわ、乗りにくかったわ。あれの自転車4ドラ恐ろしい。自分自身いいなとは思うけどね。何がわしが超えてあるの、ふざけんな、もうたの。あれの誕生日の時、シーの誕生日の時、自分で超えたんだよ、うん、ロープ運転、ロープ面発の、うん、絶対無理だよ。それができたんだよね、次日が経っとるけ。自転車こうやってもらわないか、バカ家うちに出してバカ家はないだろうな。デマか、デマよ。あんなのが買ってくれるわけないじゃんって言うとったわ。うちも分かっとったけどね、バカだなって買おうと思うよ、うん、出てくるのが嫌だし、家にずっといたい人だ、うん。インドアなのよ。そうでっか。そう、あんた見てるのよ。あんた結構出るようにしてくれるって。ええけどさ。すぐ別に鼻の先に富士グラが出てるから、そこ行くぐらいかね。そっからそこでそんなに喉変わらんのにから車で移動しよったけどね、ガソリンだとバカな。ちょうだってガソリンダブシフの C の金で行くなんて。あ、そう、あれが仕事制になったの。今あれの通帳の中に何も入ってない、入
把握してない基本的に。だけど黙って使うものだとか、あれ使えることない。全部あいつが逃げてる。あれことしたら全部使わなきゃいけない。ああ、そうか。家賃があるわけだ。うん。家賃払いになったら出てかなきゃいけない。出てくったらもう家がないけど。半額なのだって。